います。こんにちは。今日は1週間ぶり ?2 週間ぶりになるのかな。おはよう、久しぶり。ごめん、お茶を。そうか、先週お休みしたからね。そう。So thank you too, Lily. I love you, my hair. So I'm going back to soon. 誰かと喋ってる。髪の毛をね、してくれたリリーさんという人が今見てくれたから、そう、ありがとう。おかえり。昨日帰ってきた？おととい帰ってきた。なんか、よかったね、いろいろと。抜いたね、だいぶこの数ヶ月働き続けてたから。よかったね。そうだね。なんかいろんなことが分かったというか、なんかね。かなり自我に振ってましたからね、3ヶ月。そうだよね。やっぱり。そうしたことで、すごい分かりやすかったね。私やっぱもう慣れてるから早いから、パッと外して戻ってみたいな。なんかさ、分かりやすいことでさ、なんかシェアできることがあったら教えてほしいな。そうね、北海道行ったリトリートは、越路清美さんっていうんだけど、アンナ・ハルプリンっていうね、外国の方で、踊ることを中心にした魂の解放みたいなことをやってる方に若い頃から指示を受けた人なのね。でもうアンナ・ハルプリンさんは亡くなってるんだけど、それを引き継いで日本でいろいろやってる人で、私はなんかのきっかけでどんどん仲良くなっちゃったんだけど、それでそれを受けてきたんで、でまたこの前来た時は私料理で入ってたのね。あ、そのリトリートにたえちゃんは料理。参加して一回北海道で3年前にやって、で、熊野では料理で入ったんでね。助けていただいたので偶然。盲腸を腫れした時に、私が料理教室にちょうどその方が参加してて、で助けてもらったら病院が休みだったから、そういうご縁も何かとね。面白いね。それでお礼で熊野のリトリートに食で。なるほど。ちょっと頭がよく。その方は、それのイベントを今度北海道でされた方は、北海道にいる方じゃなくて、その方全国動くので、北海道だの、みんなで。なるほど。全国でやってるから。そういうことね。そしたらそのご縁でいろんなところに移動して、たえちゃんは九州から北海道まで行ったってことね。もうでもね、北海道行きやすくって、九州からだと2時間で飛行機で着くのよ。で、逆に東京とかのがモノレール乗ったりとか、移動が大変だから、私の中では、もう熊野とか一番大変だ。そうだよね。山奥だしね。福岡から北海道って2時間で着くんだ。私行ったことなくてさ、実は。2000キロだけど、だからすごいよね。1時間1000キロだよね。そういう考えなんだ。ちょっとよく分かって。その、黄色い。そっか。東京でも2時間ぐらいだ。1時間半ぐらい。そう、2時間ぐらい、同じ。2時間ぐらい。あ、そっか、飛ぶあれが違うからね。そっか。ないからなんじゃない？何も飛んでないんだ。なるほど。北海道は、なんか結構、言霊で知り合いとかね、お友達もできたから、行きたいってずっと言ってて、そこでまたさ、たえちゃん北海道行ったから、多分、そろそろそれ叶うんだろうな、と思って見てた。その北海道メンバーたちとずっと一緒に5日間ぐらい一緒にいたから、なんか親しくなったというか、あと、食のチームがね、多分できそうだもん。また違う食材でさ、楽しそうだね。その、南と北でさ。そういう感覚じゃなくて、私は料理人でしょ。で、僕はすごい手作りで作る人で、もう一人が管理栄養士なんでね。だから役割が全員ちょっとずつ違う。私は美味しい担当、美しい。だけどみんな食養生というか、食で体を良くするっていう根本理念は一緒で、アプローチ
違うけど、一緒に組むと仕事の幅がめちゃくちゃ広がるっていう。いいね。今日出た、また。今日出たあのカードは今出てしまった。今日ね、参加が出たんだけど、これさ、それぞれの力があって、みんなが一緒になったら、もっとね、大きくて美しいものを作れるよっていうのが出てて、私結構これ出るんやけど、今日はこれ、なんか今繋がったなと思ってさ。そうそう、今日ね、私食べる薬の調味料っていう。あ、見た、さっき、ちょろっと。よう考えたら、これも京子さんと一緒だなと思って。そう、お塩はさ、やっぱりね、すっごい、気になるというかさ、わかりにくくなってるやん。なんか、いいものを取るのが。だからいいなと思って、お塩って結構今注目されてるしさ、一番ね。私が一番ね、塩がね、いいのは、法律の目をくぐれるところなんです。なるほど、そうなんだ。塩って調味料でもあるけど、防腐作用もあるじゃない？なるほど。そして、法律的に塩が腐らないから、法律が邪魔できないところ。はあ、なるほど。じゃあ。だから、塩にくっつけることで、何かと国がこう邪魔してくることを抜けれるわけよ。なるほど、うまくできてるね。やればいいわけだ。そう、食もね、だいぶ規制がかかってきてね、出しにくいよ。ハーブティーとかも規制かかって許可がいるとかさ。ハーブティーも？そうそう。なんかお漬物のやつは見たけど。お漬物と梅干しも規制がかかって、なんか許可がいるようになったから、多分おじいちゃんおばあちゃんのはダメになっちゃった。おはようございます。元気？今どこに？これね、梶原農園さんっていう無農薬農家さんで、今週末、この奥様とコラボ、クリスタルと。で、旦那さんのが無農薬野菜をずっとやっていて、16年ぐらいからお付き合いして、最近再開してね、また。なんか週末あるの？じゃあ一緒に、そのイベント。そうそう、クリスタルボールっていうほら、水晶を使ったボールで、演奏するんだ。そう。これがね、今ちょっとぐらい増えてるらしくて、それ昔もね、屋形の上でやったんだけど、水を浄化するっていうことは人間の体も浄化するし、もちろんね、食べた方だったら浄化するし。で、それで、食事が大事だけど、今また宇宙人みたいになっちゃってさ、どこであるの？そのイベント。非常に効果が上がるんですよ。そうなんだ。島屋で、うちが今3ヶ月限定の、本当にラストの。わお、おめでとう。なんか祝福だね。そうそう、2ヶ月間はね、梶原さんと連絡がなかなか取れなくて、私は最初から頼みたいなと思って。なんか素敵だね、タイミングも。そう、最後なの。なんかいいですね。いいイベントになりそうですね。そうです、そうです。アップして、少人数しかやっぱ入れられないから、アップしたら結構半分は過ぎましたから、あとちょろっと。そうなんだ。じゃあ近くの方はぜひ、ね、いいよね。私も行けたらいいのに、どこでもドアかなんかで、なんかそんなのも軽に、行けるようになりたいなって思うかな。そうでしょ、自家用ヘリかな。ね。いいよね。なんか言うのは勝手だし、いいよね。そういうふうに、じゃあ、たいちゃん、今週末イベントだから、今から行くね、みたいな、そういうノリいいよ。そうね、近所ね、ヘリポートがあるんだよね、下って。医療用とか。だけど、医療用だけど、ああいうの許可取れば、離陸できる。じゃあ、そこに板につくようにしてもらって。だから、ここから近いよみたいな、ヘリポート10分みたいだから。そうなんだ。いいね。そういう、なんか、枠のない世界っていいよね。話すだけで楽しいよね。だから、船とかもそうじゃん。船も、許可取れば、一泊とか取ればさ、どこに止めて来れるじゃん。なるほど。そうね、ちょっと長旅だね。面白い。今日ね、だからそういう心の会、そういう話をしたいな。ぜひぜ
ひぜひ。私今日ゼロ、頭の中がゼロ。このね、私がそのアバターとかこういうのをやってるのって、やっぱりみんなが自分のために生きるっていうところを、わからない。まあ、使命とかまでいかなくてもいいから、せめて自分が自分をごまかしてることだけに気づけたらいい。はい。はい。で、なんかワードがやばい。ワードがやばい。もうまたさっきのカード、今日のもう一個のカードが、ビトレイヤル、なんか裏切りで、自分自身を裏切ってないですかみたいな。その得を得るために本当のことじゃなくって、まあ、他人も自分も裏切ってないですかみたいな。自分自身をさ、そういうのが出てたから、みんなあるよね、きっと。ちょっとね、大なり小なり。そういうのを、なんか私もちょっと気づいたとこだったから、ワードがやばいと思う。やっぱどうしてもさ、周りの期待とか、そこの土地の、なんでね、常識みたいなのがあるからさ。あとはまあ大きなところで言うと洗脳的なものとか、社会洗脳とかね。あるね。で、まあ私はそういうのは結構取れてたけど、やっぱちょっとね、観光地っていうところとか店に入るとどうしても現場だから、ね、商売をしなきゃいけないんで、ガッチガチなので。なるほど、なるほど。それをね、取りたかったのもあったんです。で、自分に気づいてたら、今なんかちょっとガッチガチ。それを取りに。なるほど。あれかな。忙しい時ね、忙しい時に、やっぱその制限だよね。その忙しいから行けないってやっぱみんな思うところをさ、そこであえて行くという、そっちの方が早いって多分分かってる。分かってる、分かってる。だけどなかなかそれって、そこのハードルもまあまあ高かったりもするよね。普通の制限の考えでいるとね、思考の制限があるとね。で、その思考の制限を取るっていうのを私は独自に自分でやってきて、まあ独学でやってきてるよね、私の場合は。自分のは取れてるんだけど、人のを取るときにっていうので、いいツールを探してたりしてるんだけど、だからまあ、それが今の私のツール探しみたいなところがある。なるほど、なるほど。私のやり方はちょっとね、特殊だから、みんなやれないんだって、いろいろやってみたんで、私の場合はほら、チャネリングして、ガイドに聞いて、それによって行動して取るっていうやり方なんだよね、私の場合は。みんながみんなチャネリングできないの。みんなはチャネリングは、まあできなくはないけど、ハードルは上がるよね。本当はできるのよ。本当はできるんだけど、チャネリングするときに、その前にほら、危険性みたいなのとかいろいろあるからさ。そこで、否定性危険性。否定性って何かな否定性。漢字がちょっと頭かな。危険性。危険性ね。どことつながるかっていうのが大事。その自分の中にある心の癖がまだきれいになってないと、そこがその中に入ってきたりするから、結構慎重にやらなきゃいけないとこだと私は思っている。なるほど、なるほど。変なのとつながるってこと？なんか自分の、なるほど。それに気づけないといけないから。そうなるとあれだね、ハードルがちょっと上がるよね。なんかあとそれとそれをする前に自分の汚れを取っとくっていうかエゴのところに今度向いていくっていうのは、ある程度時間はいるかなと思ってて、まあそれがね、私が参加してるやつは取るやつばっかり。なるほど。だから取れてるなってもう取れてるなっていうのを確認して取れてるよね。そうだいぶ取りましたね。そんな感じです。そうですか。そうですか。このかえさんは？かえちゃんは踊る人だもんね。踊る人なんだ。へえ。おはようございます。すごいダンサーさんなんです。いいな。踊るがテーマだ。で、私今回はその踊ってきたので、踊ると撮るの早いんだよね。へえ。なんかどんな感じの踊りなんだろう。その音に合わせるとか、なんかあるんですか？そう、楽器も感情を解放するまずストーリーを聞いて、で、その主催者が作家でもあるのでね、本も書いてる人で、
だからまあ、彼女の本じゃないんだけど、うんうん、それも別の本で、ユング発祥のやつかな、心理学。その物語を読んで、その一つの章を使って、その読んだ後に踊るっていう作業をする。だから一応頭にで、それはこういう風にして踊りますよって言って、最初は簡単なほぐすようなのから入って。いろいろあるね。やっぱり体がね。そういうのも自分の中に取り入れたいなと思って、私は。多分頭でごちゃごちゃやったよりも、体から行った方が早い場合もあるよね、結構ね。最近私のテーマは体から行った方が早いっていう。そんな気がする。私もそう思う。食事とか音とか踊りに今言ってるのは、やっぱ瞑想会をやったおかげで、ああいうほらスピリチュアルとかそういう瞑想とか入ってくる人ってちょっとおとなしくて動かないタイプの人が多いんだよね。そっか。そういう人たちって言っても動かないから、変わらないんだよ。なるほど。で、もともと動く人って日常生活の中でやっぱちゃんと取れていくやな、気づきとって取れていくし、それも思った。気づきで取れるんだなっていうこと。なるほど。なるほど。まあ、お坊さんだったらほら、朝の掃除とか、水池で取れるわ。あって取れるわけよ。そっか。何らかの動きで体の、まあ、そうはなるよね。やっぱり体でつながってるからね。体を整えると、整いやすいっていうのは分かりやすいね。体をいただいてるからね、この地球では。私は先週とか先々週は仕事忙しかったから、もうメンテナンスをめちゃくちゃ入れてたんだよね。ね、整体。それも重要だよね。だからもう毎回1週間に1回は整体してもらうぐらいだったから、もう体はプロに待つよみたいな。だってさ、アスリートだってさ、やっぱりもうメンテナンスをめっちゃやってるやん。やっぱそれ基本だよね、きっとね。体を整え。だってもうアスリート並みに働いてるからさ。そこを飛ばしちゃうとね。早いんだよね。多分普通の人よりは丈夫にはもうなってると思うんだけど、やっぱ人と一緒にいたらよくわかる。私すごいスピードが速いんだなって。スピードが速くて。速いでしょ。速いよ。で自分では疲れやすいと思ってたけど、意外とやっぱスピードが速いから、神経も相当使ってるから。そうだね。細やかだもんね。人といるとわかるね。自分の日頃のスピードの速さと細やかさ。そうだね。やっぱ分かんないよね。自分と比べない。ね、自分だけじゃね。体のさ、メンテナンスで言ったらさ、まあ多分人それぞれだと思うけど、私多分動いた方が整うタイプなのに、じーっとしてたらいつもやっぱ頭痛とかさ、肩こりとかあって、それで針に通ってたの。これはちょっと逆のパターンね。動いてないくせに頭痛いって針とか言ってたんだよね。そしてこの前、去年の11月からまたダンスを始めたんだら、針に一応行ってるんだけど、どこも悪くないという。もう動けばよかったという。頭も痛くならないし、あんなにさ、肩とか首とか痛かったのに、どこも痛くなくって、結局、その針もね、お友達だから、結局動けばよかったのねっていう話でさ、そのタイプもいろいろあるよね。動きすぎて疲れてる人は、やっぱたえちゃんみたいにメンテナンスをしてもらって、私みたいに動かないといけないのに、動かずにタラタラしてると、やっぱ溜まってって、あちこち不調が出た。まあ、体のね、サーキュレーションね、循環とかも、血液循環もあるけどさ、そういうのもあるよね、例もね。あれだよ。私もね、動かなきゃいけない方だったの。ね。料理した方が私は整うのよ。自転車が一番良かった。自転車がすごく肩こりもしないし、実を言うと自転車乗ってる方が整体は行かなくてもいいぐらい。確かに。ただ面白いね。と買い出しが追いつかないから。自転車でね、買い出しできないよね。いや、昔だってた。やっぱ時間かかっちゃうからさ。そうね。暑いしね。今ちょっとね、全国1位ぐらいですからね。何暑さがね。盆地だもんね。盆地だから暑いよね、やっぱね。まあ発酵は進むんだ。
壊すのか。早く進もむ。う多分今水キムチ外に置いてるけど、多分もう一日で出来上がる。それはいいね。じゃあそれを使ってそうそう、速さで使いようっていうやつだよね。土地の使い。土地の使い方。乾ね。燥ものもね、めちゃくちゃ早く仕上がるからね。あ、そっか。で、じゃあ、気温が高いその37度とかの気温って、うん、発酵に一番適した気温なのよね。見たことある。やっぱりね、その体温と同じぐらいとか37度。だからベ暑スト。いね。でもしかし、そんぐらい高くなる気温。うん、36。今日もそんぐらいになりそうな感じじゃないかな。もうそのセミの音がさ、なんかもう日本なんだよ。日本の夏。懐かしい。もう朝うるさくて起こされるよ。ね、そうだよね。普通だ。うちもそうだったもん。佐世保住んでる時さ、もうなんか裏がなんだっけ、山みたいになってたから、もうセミで起きてたよ。懐かしい日本の。こっちはね、あんまり暑くてもね、もう30度いったら暑いけど、まあ、日差しは強いけどね、もう影とか全然涼しい。汗かかないもん、顔に。よっぽどないと。もう日本だっあれじゃない、カリたらダラダラ。フォルニア、カリフォルニアうん、カリフォルニア、乾燥してるからね。そうだ、カリフォルニアってワインの土地だから、うんうん。ワインができるとこって冷涼なんだよね。まあ、カリフォルニア自身がさ、日本ぐらいあるからさ、うんうん。北からね。カリだかフォルニアのら場所、そうそうそう。ね、でもワインが何個かあるよね。ちょっと陸地の方とか、上の北の方とかあるよね。うん、だただ、からなんかね、うん、ワインの特徴で大体土地の特徴を覚えてるから、へあえ、の、ワインがあるとこは大体山があって寒暖差が激しくて斜面があるところなるほど、なるほど。で、冷涼な空気が注ぎ込んで、うん、暑さと寒さが幅があればあるほど美味しいワインあができる。あ、なるほど、なるほど。その寒暖差はあるかもね。うん、だから日本だと、例えば富士山のとことうん、うか、ん、山梨県とか、うん。うん、うん、うん、うん。あと広島と宮崎とか、へえ、寒暖差になるんだ。うん、北海道もそうだね。うんうんうん、うん。うん。なんかそれで大体、ああ、そういう土地か、みたいなのが。うん、いいね、それで。大体がわかるね。そういうと、ここの Y のところは。ワインがあるとこは、うん、寒暖差が大丈夫な人は住みやすいんじゃない？美味しくなるあから、自分。あ、そっか。そう、気候はね、最高、私は好きかな。まあでも、本当にありがたいよね。いつも暑すぎず、寒すぎず。で、だんだん体がそれに慣れてきて、もうちょっと寒かったら寒ってなって、ちょっと暑かったら暑いってなるし、汗もさ、日本に帰った時の汗尋常なかったもんね。慣れてないから湿気にもめちゃめちゃ一人だけ汗かいて。ね、体って順応するね。だから多分さ、ほら、寒冷法って、そうそう思い出した。私今うん、回行った時に、水風呂入る寒冷法って、ボブサップっうん、て、ボブサップやったかわかるよ。な。うんうん。あれを思い出して、ちょっとやろうと思って、水の中に入ってっていうの、呼吸法アスで、リート。うんうん。アスリート血管がやるよね。からね、うんうそうそう、ん。血管を増やそうみたいな。私、貧血持ちだよね、血管が細くて。ほうほう。だから、あれやると毛細血管が増えるらしくてね。ああ、刺激を与えるもんね、結うん、局は。毛細血管がやっぱ寒いとチューって縮うん、むじゃない。それで、うん、それを2分以上やって、呼吸法で整えて、で、うん、うん。今度はそれを、こお広が風呂とかやると、広がるときに、毛細血管が新しいのができるって言ってる。くれて、ビビビビえで、寒い。うん、ね、結構本気でやったら貧血が治ったっていう。なんか、見たことある。私、格闘技が好きだからさ、格闘家とか、そういうのが入ってる。冷たいやつ。アイスなんうん、とかだよね。うん、アイス。うん、なんか名前とかやって、名前わかんないけど、この前も見たら、そういうの入ってる人がいた。で、あれ、回復力が早いのと、私が一うん、番やっぱ沢とかで一番体感したのは、自うん、律神経が整うかうん、ら、なんかうん、ね、女性うん。性とか降ってると、パカーって女性性が開くのがわかる。
そのアイスのやつ、冷たいやつしたらそう、なんかね、ダンスの時と似てるんだけど、急にね、戻るのがわかる。自分に。面白いね。ダンスもそういうとこがあって、あ、私こっちに偏ってたなって自分で気づくんだけど、水のやつも、戻る。だから体が自分に戻ろうとする力が強くなるんじゃないかな。なるほど。なるほど。だから、なんか、あ、私今、男性寄りになってた、みたいな。そして、リラックスするから、多分、交感神経働いてる。あれかなと思って、踊ったりするときってさ、思考がやっぱり減るよね。頭よりも体にさ、私の場合だけど、集中するから、あ、これ踊ってる間って思考を止められるから、いつもさ、忙しくなるのをちょっとの間でも止められるからいいのかなとは思うかな、最近の。同瞑想だよね、同瞑想。そっか、そっか、同瞑想だね。それとなんか、その、踊る時の、この前の北海道の踊るワークの時ってやっぱ声を出すのよね。で、声が応援するみたいな感じだよね。体はまだ躊躇したり、感情が躊躇してても、声を、で、自分をこう、鼓舞するというか。声が、応援し、引っ張ってくれるんだね。方向とかね。前、たいちゃんも言ってたの感じかな。今、それとか楽器もあって、楽器で応援するっていうシーンもあるから、その楽器。他で、見てる方の人が、その、応援するんだよ。楽器でね。だから、それが、まあ、その楽器もね、応援するのが上手か下手かっていうのもね、タイミング良くないと。なるほど。なるほど。それ、私結構上手だねって言われて。やっぱり読めるからだろうね、その細かいところがね。で、相手を待ってあげられるかっていう。得意だもんね、そういうのがね。せっかちだからできなさそうに見えたんだろうけど、意外と待つんだよね。多分、たえちゃんって自分のことはせっかちかもしれないけど、やっぱお客さんとかの仕事をしてるから、料理とかもあるんだろうけど、そういうタイミングって上手だよね。全然せっかちじゃないし、待ってあげれそうな気がする。そう、せっかちっていうのは、早く仕上げなきゃいけない、仕上げなきゃいけないけど、もちろん料理って待たないといけないシーンが数いっぱいあって。そうだよね。特にいっぱいあるよね。ピザとかの時がそうだね。肉もそうだけど、待てない人って料理下手だからね。はい。まあ、時間がかかるよね、やっぱその辺がね。適正な時間ってある。一個だけできるのは、私、納豆をこっちで、まあもう簡単で、置いとくだけなんだけど、本当に置いとくだけでヨーグルトのインスタントポットがあるから、24時間発酵させるんやけど、結局、それは、できた時ってめちゃ臭いんよ。納豆の。だから、それを1日冷蔵庫に入れるから、最初豆を1日置いて、24時間発酵して、1日冷やすから3日かかるんだけど、でも置いとくだけやん。だから、やっぱたまにやってる。うち、納豆、息子は今でもいっぱい食べるから。納豆菌か。じゃあ、あれなんだ。海外で納豆菌ってどうなんかなって思ってたけど、納豆菌いけるってことだね。納豆はね、冷凍で売ってるんよね。このアジアマーケットに。で、納豆菌ってめっちゃ強いんでしょ？なんか、めっちゃ強いみたいね。だから、できるよ。そう、納豆菌があるとね、ほら、酒蔵はダメって言われてるじゃん。あ、強いんだよね。強すぎてだよね、きっと。そう、納豆食べてきちゃいけないっていう。なんか他のものが、それは聞いたことある。こっちで昆布茶って言ってやっぱ発酵するさ、飲み物あるけど、それと一緒に置いたらダメだよとか聞いたことある。納豆が強いから。納豆強いから、全部納豆になっちゃう。納豆。そう、それは聞いたことある。めっちゃ強いよって言って。その昆布茶もいっぺん作ったけど、もうそれもやめたかな。それも発酵で、1週間ぐらいかけて発酵させて、それにまたフルーツ入れて、二次発酵とかしてやってたんだけど、誰も飲まなくなってきて、飽きて、なんかもうやめた。砂糖も結構いるし。昆布茶とかもらうけど、なんかあんまり好きじゃないんだよ。私も
結局そんな好みじゃない。そうそうそう。で、うちさ、旦那さんと息子が飲むかなと思って作ったけど、もう全然飲まないから、私も別にいらないし、もうやめちゃった。捨てた、もう。さよならしたマザーに、酵母に、なんて言うんだっけ、あれ。酵母みたいな、なんか変な、クはいはい。ラゲみたいな。スコービーとか。そうそう。私はね、乳酸菌、最近乳酸菌ブームかな。乳酸菌と言ったら、やっぱその水キムチとかそういうのも乳酸菌？乳酸菌それもだし、例えばザワークラフトとかもそうだし、ああ、ザワあと、ークラフトはやったことあるな。漬物ね、漬物、日本うんで一番。うんうんで、今、うん。知ってるでしょ。うん、ザワークラフトやろうかな、また。美味しいよね。で、結構食べれる。私、ザワークラフトはね、なんかあんまりそんなに食べないんあ、本当に？だけど、漬物の方が好みで。へえ。なんかあるじゃない、味の好みみたいな。うんうん。私は酸味と旨味が一緒にないとちょっと、なんですかね、うんうん。進まないというか、ザワーク味が、ラフト酸味がね、酸味強いうん、もんね。口がぜってね、なんかバランスを求めるんだよね。うんうん。うん。水キムチはさ、こっちでお友達が作ってさ、いただいてすっごい美味しかったんだけど、材料がすっごい多くて、もうそれでパッともやめた。入れるものが多すぎて。あれ思うけど、水と塩と、あ、違う、水と塩と砂糖とうん。米のとぎ汁でやるじゃない。うん。なんかすごなんだけかったね、ど、それ最見たとき。近、麹パウダーみたいなのが売っててさ、へえ。私それでできるんじゃないかなと思ってやってみたらできるから、もっと簡単あ、になるよ。そうなんだ。で、本でもちょっと当はニンニクとかほら、うん、は入れるけど、入れなくたって別にいいわけじゃない。なるほど、なあれ、るほど。韓国だから私今洋風の水キムチにしちゃってる。うん、美味しそう。食べいいよ。たいな。いいね、夏はね。えそれをちょっとクオリティ高くするために、うん、美味しいエキストラオリーブオイルとか、ハッサクうん、うん。ピールとか、まあああ、今度美味しそう、美味しそ塩レモンのピール入れようかなとか。う。うん、い仕いね、上がった後でいいね。かけたりうん、とか、その、めうん、ちゃくちゃこう、自分の味を好みに持っうん、ていく。もとうん、もとのうん。キムチじゃないやつになっていくというね。いい食べ、乳酸食べたいだけだから。いいね。美味しく食べたいしね。自分そうそう、に好み、それにね、自分の。コンポート入れると美味しいんだよね。へ美味しそう。いい白な。ワインに合うわけね。うん。いいね、いいね。そうそうそう、グルメだ。食べ物の話になったらめっちゃ美味しそうってなった。あ、そうだそうだ。ソルトはまたお塩はまた販売始めたの？今からまたね、するの？配送が面倒だから今、店で売ってるああ、方が、そうなんだ。だから小刻みに売れば方が楽なるで、配ほど。送するの手間が料金にうんうん。入らない。確かにね。入ったよ。ね、大変だもんね、配送するとね。そもそもね、機械で作ってるわけじゃないから、作るだけでも手間だから。そっかそっか。じゃあ、ね、いいね。それが手に取れるうん。人はね。その時はもう本当に個別、もうホームページうん。とか閉めて、個う別でん。頼んでくれる人、いつも。そういうへえ、人だけ。なるほど、なるほど。うんうんうん。まとめてっていう感じ。なるそうそう、ほど、なるほど。ただ今は作ってます。はい。そうなんだ。いいうん、な。買いに行かないかんね。いやいやいや、そうだ、そうだ。裏で言ってくれれば。ホームページは閉じてるよ。閉追いつかない。じてるね。そうだうん、よね。普通のほなんか、ら商品と違う、大きな流通に載ってないから。うんうんうん。な人とかるほどね。機械がないから、入ってないから。ねえ。そっかそっか。あと5分ぐらいだった。今日はまたいろいろ話してるけど、なんかさ、話し忘れたことないかな？ 5 分ぐらいで。まとまるか。踊りによる解放のとこ一番話したかったのに、なんか食食とかいろいろ行ったね。そうだね。じゃあ踊りのことさ、聞こっか。もうちょっ感情の解放だよね。なんか外側に来てる、と。まあその物語の中ではアザラシっていう、アザラシの皮を脱ぐっていうショーなんだけど、うん結局それは他人からどう見られてるかっていう視点のことなので、それを脱ぐことによって、本当の自分が何をしたいかっていうのが明確になる。で、その止めてる自分を外してアザラシになるっていう。なるほど、なるほど。そうそう、それがね、なんかね、物語で言うと、天女が羽衣を外して踊るっていう
よくあるじゃん。うんうん星の伝説とか知らない？女神が7人ぐらい降りてきて踊ってたら、それをなんか男の人が来て、その天女の羽衣を取って俺と結婚してくれっていう神話があるの知らない？聞いたことある。ね、オリオン座とかその辺の話じゃないかな。それと似てるの。だから型って似てるんだね、そもそも。そっか、そっか。そうだよね。そういう物語に合わせた踊りをして、それに楽器とかが、手助けしてくれてるっていうイメージ。人がイメージしやすくなるんじゃないかな。なるほど、なるほど。こうしてくださいじゃなくて、結局こうしてくださいと他人からの目線になっちゃうけど、私がこうするっていうイメージ、内側からになることによってやりやすくなるんだよね。なるほど。なるほど。ね。それが物語なんじゃないかな。なるほど、なるほど。やっぱりその体を使って解放した方がきっと早いっていうのは、まあもういろんな人が気づいてね、やってるもんね。ハッピーちゃんもモメントとか言ってもうすごい人数で音楽に合わせて感情を出すやつとかもやってるし。あれもそうだね、そう考えればね。自分の。もうまさに。私もまあ何回かやって、ちょっと私性格上さ、人前で感情を出すのが苦手で、だから家でやったりしてた。動画を見ながら。なんかまあ、でも皆さんその人目を気にしないためにやるから、本当は皆さんでね、やった方がきっと外れるんだろうけど、まあ自我だろうかな。私、なかなかこう一人でなかなか外せなくて。でも、オンラインとかでやらせてもらった時は結構ね、誰も見てない。本当にいないからさ、外れやすかったかな。和尚のワークにもあるよね、そういうのね。そうだよね、あるよね。だからまあ、それはもう真理で、その方法としてあるから、まあ、使えるものをね、使って体から解放してあげるっていうのはいいんだろうね。私、北海道の先生のところに行ってるのは、北海道の人、その人ね、その先生、繊細なのよね、すごく。なんか、繊細な人を選んでるってちょっと気づいた。繊細だから守ってすごい繊細なの、守り方が。だけど多分、モメットとか私も見たけど、ちょっとあんまり守ってくれそうじゃないじゃん。大衆の方の人は OK だけど、なんていうかな。みんなの前で踊ってるの。私ちょっと無理だなって私も思ったの。まあ多分いろいろやる人とかリードする人とかもあるのかな、合わないとか。まあでも心が開ける人はできるよ。なんか自分が信頼してるじゃないとダメだよね。っていう感じだよね。なんか緊張私集団がちょっとあんまりこう見えて意外と人見知りだったから結構緊張して出せなかったりとかがあったけど。いやでも京子さん天才だと思う。私もだけどこう見えて。こう見えてそうだけどすごくね本当に素敵な人ばっかりだったけどなんか感情に飲まれるというか周りにやっぱ飲まれてしまってだからでもね本当はそういうのを見ないでやるから誰も見てないって他の人のことでそういう、あれなんだけどやっぱりちょっと苦手だったのかな私はでもまあでもすごくいいのだと思ういいものだと思う今も時々好きな曲とかはあってたまに自分一人で一人でやったりしてるけど私が見たのたまたま大阪で見たのはあれかなんかこう真似してやってる人たちの集団だったからねちゃんと大元のやつ見てないから分かんないわかんないやっぱりもともとさ仲間になってるところはとかちょっと入りにくかったりとかもあるかもねでもでも大元やってることは同じで下ろしてハッピーちゃんが下ろして自分にその曲に合わせて全ての感情を出して出るように作ってあるみたいで振りあんま決まってないんだよねムーブって言って、ある程度は決まってるけどもうあとは勝手に思うままに動いてみたいなだからすごくねいいと思うだからすっごいさ覚醒してる人たくさん周りにもいるよ。やっぱ早いねあれね、あれなんかハッピーちゃんついてやったんだろうねすごいねそう体を使ってねあとはそれなんか太陽霊法みたいなモメント霊法っていうのも作っててそれも呼吸を使ってすごいねよくできてて太陽霊拝ほど動きも少ないけど誰でもできるっていうのも作って4分ぐらいの曲に合わせてやるやつとかもそれもねすごくよくできてるからやっぱ体を
ハピちゃんも4番持ってる人だ。体にすごく、強いのが、そういうのが苦手だったから、それを作り出したんだろうね。きっと体を使うものをね。ダンスダンス、もやる。ダンスもやってるしね。すごい進化してるってことだ。そう。なるほどな。やっぱ流行ってるのってそういう意味があるね。そうだろうね。そうそう。だから、ハッピーちゃんだけは一応ね、私コミュニティに入って、もう先生はハッピーちゃんだけでいいとか思って、公にやってるわけじゃないけど、聞いて、やっぱりね、見て、体験してさ、それを見せてくれてる、ね、あの、理論だけじゃなくて、本当にやってさ、見せてくれてるから、すごく、あれがあるよね。信憑性っていうか、説得力もあるし、なんかね、いいなと思って。すごいね。そうなんだよね。つながったね。やっぱり体だったね。だから、やっぱり自分でね、そのツールを見つけて、体から整えると早いよねっていうオチだね、やっぱり。あとはね、取るもの、お塩とかね。体はやっぱご神体っていうぐらいだから、自分の体を大事に、体がしたいあげるっていうこと。本当だよね。最近9時半に寝てるからね。もう超体の調子がいい。早寝。そう、私も早く寝て4時とか起きちゃう。ある4時とか起きてしまう。そう。太陽と一緒に動くみたいな。いいじゃないですか、それは。OK。こんな感じ、いい感じで時間になって、今日はね、今見ていただいている方はいないけどね、またアーカイブとかも見てもらえると、どんなこと話してるんだろうね。じゃあまた今日はね、結構久々に雑談が多かったね。そうだね。で、またちょっとさ、見て、YouTube にするかもしれないし、適当に編集するかもしれないし、一応ちょっとアーカイブ残しときますよ。そうだね。でまた来週かな。また忙しかったら言ってね。またできたら来週話そうかな。はい。もうほっと忙しくはないから。ついてきた。じゃあ今度はさ、そのイベントの後なのかな。そうだね。結局、そう。大体火水って休みだから、火曜まで休み、月間が休み明けみたいな感じで大体落ち着いてるんだけど。オッケー。まあ休みがなかったんで、だから。そっか。それで。なるほど。じゃあまた楽しみにしてます。1週間また、実験じゃないけど、いろいろまた気づきを貯めておきます。またね。ありがとう。またね。今日も良い一日を。バイバーイ。